開けるんよ。そうだよ。塩。塩。で胡椒。はい。反対も。塩。はい。煙たい。煙たい。胡椒。はい。よいしょ。で、とうとう。近くで大丈夫？うん。よいしょ。これを。油は？油いら。さっき引いてる。へえ。あ、バッテリーじゃない。なんでバッテリーするのかな。裏返してみようか。かなりやばい。かなりやばい。やばないやばない。うまそう。すごい。うわ、これは美味しそう。まあ、美味しそう。おお。すごいよな。あそこ。
ちょっと様子を見てみようか。おお、ちょっと切ってみる。私こう切るの？うん、切れ目があるところ。どこ？ここ？うんうん。あ、トング。トングなかった？よし。あいよ。ちょっと待ってよ。どんな？あ、もうええ。あ、もう全すごい。オッケーオッケー。はい。あいよ。あ、これ気をつけてね。うん。まずは骨から肉外して。うん、美味しそう。よいしょ。よう火が通ってる。以上できました。はい。くそうまい。うん、めちゃくちゃ美味しい。ね、うん。柔らかい。うん。うん、うん。これはうまい。うん。塩コショウもいいぐらい。うん。あ、ほんと。外も香ばしく。うん。これどんぐり豚やったっけ？うん。どんぐり豚。うん。これ美味しい。これ美味しい？うん。これ食べた。油がある方がいい。うん。うん。大成功。うん。一切れで十分やね。うん。なんかあっという間にこれでもさ。うん。なんかもう少しあれ、ん？火が通り過ぎたかなと思ったけど、これぐらいでちょうどいい。うん。この辺までね。うん。お母さんもういい。うん、これ食べて。うん。うん。半分コップしようん。う。うん。こっちもらうね。うん。このうん。油が美味しい。うん。塩コショウだけやけど。あ、でもさ、うん、塩コショウで美味しいのがうん。一番美味しい。うん。お父さん頑張りました。うん。ええのができた。うん。ちょっと骨しゃぶるわ。何だったっけ？え？原始人カルパスうん。だった。あったな。うん。美味しい？うん。
な